今日は思い切りやれる。あ、竹地先生のお気に入りだから今までは本気でやってなかったって言いたいのか。来い。本気だったくせに。行くぞ。斎藤はじめ。でもどうすんだ、ここで殺すのか。さすがにね、龍馬が負けることはないだろうけど。3回目か。お前何回戦うんだよ。よし、完全に裏取った。おら、あれあれ、なんかいつものヒートアクションと違う。なんか相手が反撃してくる。あ、いや、なんか覚えたてのヒートアクションが出ただけか。今の初めて見たわ。あ、なんか壁際で出せるやつ覚えた気がすんな。そういえば、しかしこいつ全然進歩してねえな。おら、おいおいおい、本気出すんじゃなかったの、伊蔵くん。早く見せてくれよ。俺なんかに遠慮せずどんどん出してくれていいんだぜ、本気。それとも今出してるのが本気だったかな。いや、もう死んじゃうぞ。3回目だし、さすがにちょっとは強くなってんのかなって思ったら全然強くなってねえじゃねえか。なんかこいつの攻撃簡単にガードできるんだよな。ガードを割ってくる攻撃みたいなのもないし、本当に変わってないな、前やった時と。こいつに切られた2人の体調よっぽど弱かったんだな。あいつら本当によく体調になれたな。あ、でもなんか始まった。あ、そういえばそんな動き前もやってたな。それ得意技なんだ。耐えた。やっぱりお前素手で十分だな。来いよ、おら。おい。うわ、でもその後しっかりかわしてくる。お、できるな、おら。よし。やっぱ素手だとダメージ受けるときは受けるな。ちょっとなめぶしすぎた。見切り失敗するとそれだけで大ダメージ確定だからね。うん、見切り成功してもこうやってかわされるときあるしな、その後の攻撃。おら、これで終わりじゃ。ちょっとなめぶしすぎて普通に危なかったわ。素手で十分だろうっつって。ご苦労だった、斎藤。生け捕りできたな。でも岡田伊蔵、ご公儀要人を手にかけた所業の数々、この道取材は免れん。え、やる気か。おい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 、待て。生け捕りって言われてんだろうが。どういうつもりだ。こっちのセリフだわ。それはこっちのセリフだ。伊蔵は殺さずに捕らえるんじゃなかったのか。鈴木に谷、隊長が二人もやられている。この場で切らねば新選組の沽券に関わる。この場での必要ないでしょ、そんなに切りたいの。抵抗する力はない。なんか別の理由あったりしない。ここで切ればまた町で身風呂と陰口を叩かれる。町の人間に反感を買えばこの先新選組は動きが取りづらくなるぞ。お前にしては随分もっともらしいことを言うじゃないか。そんなにこの男を殺したくないか。まあ知ってる仲だからな。あ、奉行所か。京都奉行所である。控え。奉行所。奉行所は生け捕りっつってんだもんな。岡田伊蔵はここだ。この新選組三番隊隊長斎藤はじめが捕らえた。譲ってくれた。おお、貴殿がご苦労であった。譲ってくれたっていうか事実だけど。隊長二人殺されるってなかなか大事だよな、新選組的にも。いや、どうせまた会うことになるでしょ、あいつ。竹地が奉行所から逃がしたりとかあるんじゃないの。あんなんでも竹地先生の仲間だもんな。あんたがあらかじめ役人を呼んでたんだな。あ、そうだったんだ。
そうだ。つまりあんたは花から伊蔵を殺すつもりがなかった。ふん。当然だろう。岡田は殺さず捕らえよという指令。お前どの口で言ってんだ。それじゃあなんで殺すふりなんてしたやろうとしただろあれ。斎藤はじめという男がどんな考えの持ち主なのか知りたい。ああなるほど。谷や鈴木のような輩をこれ以上増やしたくはない。俺を試したのか。悪く思わないでくれ。それより伊蔵とは随分親しげに話していた。あれが親しげに見えんのか。そんなことはない。もしも嘘だろ。新選組幹部が金の塔の殺し屋と通じていたとなればことだ。それどころか想像するのはあんたの兄弟ですよ。トップと元筆頭だしな金の塔の。まあいい。ところで伊蔵がこれからどこへ連れて行かれるのか知ってるか。何の話だ。今日の牢屋だろ。いや、土佐だ。あ、土佐だと。土佐藩大殿山内陽動校から手回しがあったらしい。岡田伊蔵は生かしたまま土佐へ送る。絶対逃がすじゃん。じゃあ何のために伊蔵を土佐へ。さあな、詳しい話は分からん。だが山内陽動は土佐勤王党を潰すつもりなんだ。あーでもそっか、山内陽動はなんだと面白く思ってないんだっけ。なぜそんなこと。土佐勤王党。土佐勤王党は武市半平太という男に牛耳られている。そうそう、だからもう絶対最近まで陽動党が江戸にいたのをいいことに藩を思い通りに動かしていたらしい。うん、聞いたねそれは。武市の指示で殺しを続けていた伊蔵は中岡さんから陽動校にとって勤王党を弾圧する材料になる。つまりこの先土佐で伊蔵を待っているのは想像を絶する拷問だ。それじゃ伊蔵がその拷問で武市の名を吐けば。吐かないんだろうな。陽動校は堂々と勤王党を潰せる。その名手である武市は処刑される。伊蔵はここで殺されていた方が良かったのかもしれんな。土佐勤王党にとっても武市半平太にとってもな。バカな。それじゃ俺がしたことは兄弟を追い詰めるかもしれないってことだね。まあ喧嘩別れみたいにはなったけど完全に敵対してるわけじゃないもんね別に。武市とは夜も更けてきたな。とりあえず寺田屋に戻ろう。ああ寺田屋に帰るんだ帰る場所は寺田屋なんだねやっぱり。うん。でもなんか今の井上源三郎という人物はまだちょっとそこが知れない感じするんだよな。天然理心流の使い手でもあるし、あとあ絡まれるなんだっけ、なんかいろいろ喋ろうと思ってたけど考えがまとまんないな。どうなんだろうな。でも龍馬のこと試したとかね、親しげだったとか言ってたけど伊蔵と。もし覆面の男だったとしたら龍馬が金の塔とつながってるってことはもう分かってるはずだもんね。あん時あったんだから。だからどうなんだろう、違うのかな。ちょっと俺怪しく思ってたけど。あともうなんかどこにでもいるなチンピラちょっとダラダラ喋りながら歩いてたけど寺田屋に戻るか。ああ一回戻ろうか。じゃああとは斎藤はじめの本名が本当は坂本龍馬で土佐勤王党とつながりがあるっていうことは絶対新選組側にはバレちゃいけないんだね。まあ、覆面の男は分かってるはずだけど、あの監察の山崎とかには絶対知られちゃいけないってことだよな。あいつかはバレそうな気もするけどね。それがいつかは分かんないけど、ちょっと一旦セーブしておこう。あ、
なんか始まったな。どいたどいた、お侍さん、ちょっとそこ避けてください。まあストーリーも進んだし、ここらでサブストーリーでもやっとこうかと思ってたんだけど、これはサブストーリーかな。ん、なんだ、読んだし、気温にでも行こうと思ったんだけど、どかない、俺はどかねえぞ。よし、俺は避けん。まあでも実際先に気づいた方が避けた方がいいよな。ちょっと、早く避けてく。うわ、お前が避けろや。下手に両方動くより先に気づいた方が避けた方がいいだろ。めちゃくちゃスペースあるじゃねえか。こんな広いとこでぶつかるんじゃないよ。くっ、ぶつかってしまった。避けなかったら当然といえば当然だが、曲がれないの。お前強者か。新選組にぶつかっといてタダで済むと思ってねえよな。すんません、怪我ないっすか。急いでたもんだからつい。って、いてえ。もう龍馬の体が頑丈すぎてぶつかった側が怪我しちゃってんじゃん。なんでなんともないんだよこの人。おい、お前こそ大丈夫か。体が強すぎる。どうやら足をくじいちまったみたいっす。くおー、痛いよー。その痛がりようは尋常じゃないな。今すぐ医者に診てもらった方がいい。そうしたいのは山々なんですけど、それはダメっす。まだ配達は残ってるんす。早く手紙を届けないと。これは龍馬にやれって言いたいのか、残りの配達を。手紙を届けるってその足では無理だろ。なぜそんなに急ぐんだ。仕事だからでしょう。うちの飛脚組合は弱小なんです。届けるのが遅れたら、ただでさえ少ない信用も評判もガタ落ちしちゃいます。組合とかあるんだ。下手したらそれが原因で組合が破綻して解散なんてことになっちゃうかもしれません。そしたら俺はまた無職に逆戻りっすよ。いろんな飛脚組合を受けて落ちまくって、それでようやく今の組合に入れたのに。ちょっと責任感じちゃうな、そんなこと言われると。まあお前が避けた方が良かったとは思ってるけどね。だから足が痛いのどうのと言ってられないっす。早く届けないと。なるほどな、そんな理由があったのか。はい、泣き言なんて言ってる暇ないっす。どんなに痛くても我慢してでも届けてみせますよ。それじゃあ、あれ、そっち逆では。龍馬がいた方に走ってきたのに。職人意識のあるいい若者だな。俺も見習わねば。痛い。ダメじゃねえか。ん、やっぱり痛いものは痛いっす。もう無理っす。自分諦めるっす。限界バリバリ感じてるっす。泣き言言いまくりじゃないか。届けないと組合が潰れるかもしれないんだろ。いいのか。それは良くないですけど、自分が届けなくても組合が潰れない可能性もある。その可能性にかけることにしようかと。まったく仕方のないやつだな。だって痛いんですもん。だからお侍さんが代わりに配ってくださいよ。やっぱその流れか。俺が？はい、そうっす。残り6件くらいですし、結構あるじゃねえか。お侍さんでもできるはずっす。それに元はといえば、俺を避けきれなかったお侍さんの瞬発力不足も怪我の原因なんですよ。それくらい手伝ってくれてもいいじゃないですか。よく回る下だな急に。さっきまでいいこと言ってたのに。絶対お前が避けれたもんね。お願いします。お侍様まだ痛いんすよ。お侍さんとぶつかった時の傷が。あー痛い痛い。まあ、手伝うしかなさそうだな。納得はいかんが。俺も納得はしてないわ。6件くらいなら助けてやるか。6件って6件くらいなの。仕方ねえな、わかったよ。ほら、さっさとその残りの手紙を渡せ。やった、あざっす。お侍さん、よ、日本一。なんだこいつ。まったく調子のいいやつだぜ。あ、サブストーリー飛脚代。え、これ配るっていうのは何？場所？ん？ああ、そういうやつ。手紙を届けろ。あ、ミニマップの、え、これどういうルートで回ればいいんだ。ミニマップのあのピンクのところに、あ、配達先ここに届けて、ああ、そのまま続くんだ。途切れずに。残り時間が1分20秒。これ回れるかな。配達先に、じゃあこうやって、はいはいはい、あー、ぶつかっちゃった。ぶつからずにこう走ったまま流れるように行くこともできんのか。ちょっと待って、あ、向こうにもあんな。ちょっと待って、あれ、あっちにもある。やばい、絶対効率悪いルートの取り方してる。
こういう感じでそう届けながらもダッシュでそのまま突っ切るってこともできるよね。これあー疲れちゃう。これで最後だな。アンターテに手紙だ。お、ありがとう。よし、これで全部配り終わったな。成功。余計なことさせやがって。っていうかこいつ新選組の羽織見たことねえのか。お侍さん、ありがとうございました。なんとお礼を言っていいか。これでうちの組合も安泰です。まったく調子のいいやつだぜ。へへへ。てかこいつあれか？流すタクシーのやつだよな。この顔。龍が如く5に出てきた流すタクシーの清川。だからちょっと境遇似てるんだ。なんかやっと拾ってもらった会社でここをクビになったらもう無職になっちゃうみたいなこと言ってたもんね。これは手伝ってもらったお礼です。受け取ってください。ちゃんと境遇も似てる。金印金印をもらった。いやー、それにしてもいい走りでしたね。俺よりも早いかもしれないっす。もともと飛脚だったりしたんすか。いや、そんなことはないけど。いや、そんなことはないが。そうなんすか。お侍さんならもしかしたら今日最速の、もう最速とか言い出してるもん。龍が如く5とちょっと似てる話だな。今日最速の飛脚になれるかもしれないっす。それくらいの素質を感じたっすよ。何かと最速目指してるからね。タクシーといい、ポケサーといい。ああ、名前清川のままなんだ。自分名前を清川と言います。お侍さんは？ああ、斉藤だ。斉藤さんですね。もしよかったらまた仕事を手伝ってください。俺は斉藤さんにこれ続いたりする？飛脚としての無限の可能性を感じてるんす。ぜひとかなんとか言って本当は俺に仕事を押し付けて自分がサボりたいだけなんじゃないのか。えへへへ。えへへじゃねえよ。まあそれもありますけどね。気が向いたらまたお願いしますね。まったく。終わりか？あいつだ、もしかして別の飛脚組合のやつか。気に入られなあの男。続くじゃん。ああ、わざわざ旧作キャラの清川まで出してきたし。ってことは職場でアダルトサイトを閲覧してることでおなじみの村松とかも出てきたりすんのかな。俺よく覚えてたな、そのフレーズ。職場でアダルトサイトを閲覧してる村松。これの続きどこでやれるんだろう。この続きはまた実況中にやりたいね。せっかく旧作キャラが出てるんだし。なんか、サブストーリーの場所を特定する方法今んとこまだないんだよな。シリーズによってはね、マップのどこにサブストーリーがあるかもう最初から教えてくれるシリーズもあったりしたけど、まあそうだな。寺田屋帰るか。じゃあ一旦。ちょっと試しにまたこの橋に戻ってきたんだけど、清川始まったぞ第2回。あ、斉藤さん違うっす。でもまた配達させられる流れになるのかな。ああ、お前はダメ飛脚の清川だったか。お前が怪我させたんだろ。ひどい言いようだな。ダメ飛脚って冗談きついっすよ、斉藤さん。前回は怪我させたくせに。ふ、なんか用か。へへへ、要は特にないんですが、斉藤さんとお話がしたくてね。なんかすげえ懐かれてる。これも龍が如く5を思い出すな。ぐへへ。気持ち悪いやつだな。冗談っすよ。もうお堅い人ですね。一回しか会ってないのに。もう手下ムーブが板についてる。これだから侍は。何サボっちゃってんのよ、清川ちゃん。あん時の4人別の組合のやつなのかな。なんか服の色も違うし。弱小飛脚組合のダメ飛脚がこんなとこで油売ってていいの。だからダメなんだよ、清川ちゃんは。黒豹飛脚団。黒豹飛脚団。黒豹飛脚団、なんだそれは。業界で大手なのか。ああ、この辺りを牛耳ってる最大手の飛脚組合です。一流の脚力を持つ飛脚だけで構成されていて、今日で最速の飛脚団と言われています。今日で最速の飛脚団。ほう、すごいじゃないか。いや、
ただこいつらは他の飛脚団を全て潰して自分たちで今日の市場を独占しようとしてるんです。独占？はいはい、自分たちの速さを利用して他の飛脚団に大っぴらに勝負をふっかけてボロボロに任せて恥をかかせ評判を下げる。まあ実力があるんだったらそこに需要が集中するのは仕方ないとも言えるけどね。飛脚は評判と信頼が命の仕事ですから、大衆の前でそんなことをされたら人気はガタ落ちです。実際それでいくつもの飛脚団が潰されてるんです。ほんと流すタクシーみたいな話になってきたな走り屋の。そうなのか、なぜそんなことをするんだお前らは。ふん、仕事を増やすためには他の競合してる飛脚団をぶっ潰すのが一番だ。それくらいはわかるだろ。それに俺たちは足の遅い飛脚が大嫌いなんだよ。飛脚は最高の脚力を持つ選ばれし者だけがつける職業だ。そんなになのにこの町の飛脚どもは足は二の次。お客さんのために真心を込めて運ぶことが大事。まあそれも大事なことでしょう。とかぬるいことを抜かしていやがる。速さは大事だろうけどね。俺たちはそんな奴らが大嫌いなんだよ。だから恥をかかせて全部ぶっ潰してやるんだ。そして今日は俺たちが独占する。そんな自己紹介、うん、龍馬に関係ないんだけどな今この話帰っていい？自己紹介が遅れたな。俺の名は稲本。あ、稲本！サッカー選手の稲本だ。めちゃくちゃ似てる。まあ似てるっていうかモデリングしてるんだろうから、ご本人を。当然だけど、通称黒豹の司令塔と呼ばれている。ああみんなそうなのか。牧野、ああ牧野選手、わかるわかる。俺は黒豹の占領役者牧野だ。武田です。お前だけちょっと年代違うんだよ武田信弘さんね。武田です。黒豹の色男って女の子は呼んでくれるよね。俺は星。ああこの方はちょっと存じ上げないかもしれない。黒豹の切り込み隊長と呼ばれてる、まあ、サッカー関係者なのかな。でその黒豹飛脚団さんが思わぬことになった。俺に何か用か？わざわざ絡んできたってことは何か用事があるんだろ。ちょっとイチャモンつけさせてもらおうと思ってな。飛脚でもないのに。ん？イチャモン？制服見えねえのか新選組の羽織バカなの。そうだ、この前こいつの手伝いで飛脚の仕事をやっただろ。遠くから見せてもらった。なかなかの手紙さばきだったぜ。大した脚力だった。新選組知らねえのかこいつら。京に住んでて。だがあんたのその活躍のせいで、そっちの京川が所属している弱小飛脚組合の評判が上がっちまった。あのたった1回の配達で。こいつの弱小組合をぶっ潰そうとしてたこっちとしてはいい迷惑なわけだ。潰すなんてひどい。それにね、あんたの早い動きを見た客が今日最速は黒豹じゃなくてあの人なんて言い出しちゃって、よっぽどインパクト残したんだな、あの1回で。その噂が出回り始めてるんだよね。だいぶ道に迷ったんだけどなこっちとしては顔に泥を塗られた気分というか、頭にくるというか、まあ営業妨害なわけだよね。そういうことだ。素人のくせに俺たちの邪魔をしやがって。このままいい気になってもらっちゃ困る。ちょっとお気を据えさせてもらうぜ。いいよ、もう二度と飛脚やんねえんだから。関係ねえだろどうするつもりだ。あんたには俺たちと勝負してもらう。やっぱりその流れか。勝負？ああ、あんたをぶっちぎることで今日最速の集団は俺たちだということをきっちり証明させてもらう。いいな。いや、よくないけど。興味がない。断る。当然だよな。ほう、あんたが戦わないなら俺たちは全力でそこの清川がいる組合を潰しにかかるぜ。それでもいいのか？いいいや、いいもんだって本当に。ちょっとよくないでしょ斉藤さん。いや、いいよ本当に、関係ねえもん。お願いします、戦ってください。こいつらの花をへし折ってください冗談だ。やるんだな。俺もこいつらが気に食わなくなってきたところだ。勝負受けて立ってやるよ。そう来なくっちゃな。じゃあ誰が相手になる？あ、4人いっぺんにやるわけじゃないんだ。え、1人ずつやんの？ってことはあと3回やんのか、このサブストーリー全員と1人ずつやるんだったら俺が行こう。ちょうど遊びたかったところだ。黒豹の切り込み隊長星。その瞬発力の高さは黒豹飛脚団1と言われてる。なんで詳しいんだよお前他の組合に思い出すな竜がごとく5を。斉藤さんやばいっすよ。清川やたら走り屋に詳しかったもんな5でも。
勝負の条件は簡単だ。この町にいる10人の客全員に先に手紙を配り終えた方の勝ちだ。いいな。ああ、構わん。でもこれ、徳を使って龍馬のダッシュ機能を上げてるかどうかがかなり重要になるね。もう最大まで上げてるからかなりダッシュ長い時間できるんだけど、まあ多分負けることはないよね。だからあんたなんかに全力を出すつもりはない。手を抜いてやるからせいぜい頑張りな。よく喋る連中だな。さあ行くぜ。またやるんでしょ、あの配達のやつを。勝負って言うけど、これ目標タイムみたいなのがあるってこと？勝利せよ。ああ、いつもいる。あ、同時にやるんだ。え、ちょっと待って、あっちから回ろうかな。こっちの富士そばの方から回って、さっきもこんな感じのルートで行ったけど、よし、ちょっと慣れてきた。もう配達先の人にぶつからずに届けるの。すぐ横を通って、慣れてきたぞ。あー、でもさすがに長時間走ると疲れるな。9枚目、あと1枚なんですけど、あいつまだ4枚目だとか言ってんな。おせえ、黒ひょう飛脚弾。はい、終わり。アンターテン手紙だ。これで成功ですね。6枚目とか言ってるもん、まだ終わってんのに。どうだった俺の走りは。ほんと何かと最速目指す羽目になるな。はあ、俺の勝ちだな。バカな。すげえ、あの黒ひょう飛脚弾の一人星に勝っちゃうなんて、すごすぎますよ、斉藤さん。こいつの解説とリアクション役、板についてんだよな。5でもそうだったから。ち、思ったよりもやるみたいだな。油断しすぎだぞ、星。すまない。まあいい。次やった時こそ我々の本当の力を見せてやる。首を洗って待ってろよ、斉藤とやら。いや、やっぱ俺稲本選手が一番馴染みあるな、この4人だと。俺くらいの世代だと未だにちょっとあのワールドカップのゴールが記憶に新しいからね。面倒なことに巻き込まれてしまったな。それにしてもすごい脚力だったな。お前の方がすげえよ。素人なのに油断はできないな。これどうしよっかな。今後もこの一連の下りは実況中にやろうかな。多分別に見なくてもいいって人もいると思うけど。ぶっちゃけ、まあでもここまでやったし、一応清川は他のシリーズでも馴染みのあるキャラなので、また今度やろうかな、続きは。じゃあちょっと一旦本当に寺田屋に帰ろう。部屋に戻っても特にイベント発生しないけど、寝ちゃっていいのかな。今日はもう休むってことか。別宅があるのに、そろそろ寝るとしよう。払えよ宿代。いや、いろいろあった一日だったね。中岡だ。え、入るぞ。こんな、なんだろう、今日の街で接触して大丈夫？あんまりこの二人が接触してんの見られない方がいいんじゃないの？岡田伊蔵、お前が捕まえたってな。ああ、伊蔵の話か。どうした？ああ、まあちょっと気にしてんのか。皮肉なもんだ。あ、かつての仲間をその手で捕まえて、それが竹地の危機にもつながっちまうとはな。そうだね、兄弟に迷惑かけちゃうかもしれないのをちょっと気にしちゃってるんだね、龍馬は。そう落ち込むな。あの竹地はそう簡単に終わる男じゃねえ。でも中岡さんは竹地狙ってんでしょ。あいつなら陽動校に呼び戻された理由も分かってるはずだ。きっとあいつなりに手を打ってある。だといいがな。心配か、竹地のこと。いや。ならいい。あいつのことはあいつに任してくれ。心配なんだろうな。今は東洋様の死の裏を探ることだ。それができる人間は俺たち以外にいない。そうだね、吉田東洋を親とする俺たちだけなんだ。ああ、そうだな。俺にはやるべきことがある。だから俺は竹地半平太とは違う道を選んだ。
そうだな、違う道を選んだってだけで敵じゃないもんね。死ぬなよ兄弟。今後どういう立ち位置になるのかな兄弟と。ああ、終わりか、これでこの章は。ああ、じゃあ次回は次の章の冒頭からってことになりますね。伊蔵もこれで終わりではないと思うけどね。っていうか、あの時新選組の前で坂本龍馬の名前を呼ばなかったのって、あれ伊蔵なりの気遣いだったのかな。伊蔵が坂本龍馬の名前で呼んでたらちょっと面倒なことにはなってたもんね。だ、もしかしたら伊蔵、ちょっと俺が伊蔵好きなだけかもしれないけど好きすぎるだけかもしれないけど、もしかしたらそういうのがあったのかもしれない。はい、じゃあまた次回よろしくお願いします。ありがとうございました。